相模原障害者施設殺傷事件、ホロコーストの亡霊、深夜の静寂に現れた死神。2016年7月26日未明、神奈川県相模原市津久井やまゆり園、そこには149人の生活がありました。今日と同じ明日を信じて眠りについていた静寂は突如として冷酷な刃によって切り裂かれました。19人の命が奪われ26人が負傷したこの事件は、私たちが二度と繰り返さないと誓ったはずのある闇の思想が現代の日本を襲った瞬間でもあったのです。よみがえるホロコーストの亡霊、加害者植松聡。彼は犯行の動機をこう語りました。重度の障害者は家族や社会に不幸をまき散らす。彼らを抹殺することは世界平和につながる。この言葉はかつて人類が経験した闇の歴史を彷彿とさせます。1939年、ナチスドイツによる T4 作戦、生産性のない命は国家の負担であるという論理のもと、約20万人もの障害者が組織的に殺害されました。彼らが掲げたスローガンはレベン・サンウェルテス・レベン、生きるに値しない命。植松が語った安楽死という言葉、そして負担の軽減という理屈はこの T4 作戦の論理と恐ろしいほど重なります。ホロコーストの惨劇は突然始まったのではありません。自分たちとは違うとみなした弱者を社会の負担として排除し始めたこのような選別から始まったのです。沈黙の社会と匿名報道の是非、犠牲となった19人の多くは当初その実名が公表されませんでした。障害があることを隠したいという家族の希望、それは日本社会の差別と偏見への恐れでもありました。匿名での報道の是非はこれまでも多くの葛藤がありました。かつては収容者を名前ではなく番号で管理した歴史上の施設もありましたが、名前を失うことはその人の尊厳を削り取ることにもなります。一人の遺族はあえて娘の実名を公表しました。娘は間違いなくここにいた、愛されていたんだと知ってほしい。加害者が否定した命の重みに対する抗議の声でもありました。チャップリンのメッセージと人としての尊厳。チャールズ・チャップリンは映画「独裁者」の最後にこう演説しました。機械のような心を持った機械のような人間たちに屈してはいけない。君たちは機械ではない。君たちは人間だ。生産性や効率という物差しで命の価値を測る。それは人間を部品として見る機械の論理です。相模原の事件は風化した歴史ではありません。今も私たちの心の中に選別の意識がありはしないかを説いています。ホロコーストも遠い異国の歴史を学ぶことではありません。目の前にいる自分とは違う誰かの存在をその人らしくそのままに肯定すること、悲劇を繰り返さないために私たちはこの静かな住宅街で起きたことを語り継ぎ問い続けなければなりません。すべての命がその存在で祝福される、それが当たり前とされるその日まで。